大阪にはうまいもんがいっぱいあるんやで。いつもご視聴いただきありがとうございます。メタボーです。今日は新世界本通りの横、新世界市場の入り口付け根にある、肉の坂本さんのビフカツサンドをご紹介したいと思います。もう肉屋さんのビフカツサンドやからね、もう絶対間違いないなと思うんですけれどもね、まあ、どんな味なのか楽しみですけれども、それは動画の後半にお届けしたいと思います。肉の坂本さん、サンドイッチ以外にもう一つ誘惑するやつがあって、これスジコンなんですよね。で大が500円、小が300円で、なんか今日は食べてへんですけどね、美味しいんでまたこちらの方も、食べてみてください。で焼き豚もあったりとか、肉並んでるところとか、この奥がね、このコロッケカツサンドって書いてるところで、揚げてくれはります。お肉は、手頃な値段のがいろいろあって、ミノの燻製とか油かすとかもありますね。油かす売ってるとこ少ないからね、重宝します。いろいろ並んでますが、では早速、カツサンド頼んでみましょう。カツサンド、トンカツサンドとビフカツサンドがあって、ビフカツが460円、トンカツが400円で、ヘレカツサンドの特上が1600円、ヘレカツサンド900円なんかもありますのでね、特上のヘレカツサンドいっぺん食べてみたいな。なんかお祝いとかね、なんか祝い事のある日に食べてみようかな。ヘレを食べる時が来たのだ、ダーン言うて、なんかお金振ってこうへんかなと思うんですけど、まあほんで注文受けてから、カツを揚げて、このように、まあ、揚がるまでちょっと待ってるんですけども、実はその間に、パンの方の仕込みをされてて、まずフライパンで、パンの外側に焦げ目を入れます。すいません、これねちょっと写真、動画撮ってなかったんですけど、まず外側をちょっとカリッと揚げます。この辺のね丁寧な仕事がええー、なーと思うんですけれども、ほんでからハケ、で、マスタードとソース、塗って、こうやって準備をしています。なんか最近某コンビニのサンドがなんか手前だけでかくて後ろがカスカスやっちゅう、なんか YouTube ゆっくりマリサだでとかであるんですけど、これはもう全然均等の厚さだと思います。で、カツが上がったので、このカツが上がれば先ほどのパンに挟んで、ね、これ上に重しを乗せ張って、これで耳を切るんです。これもなんか昔ながらのやり方でむちゃくちゃねえ、ええよなと、この押しながら、これでちゃんと味が、うん、カツとパンとね、その間のマスタードとソースがうまいこと馴染むんですね。でこう切っていただいて、出来上がりって感じなんですけど、こんな感じですね。でこれを、横っちょの、トレータッパーじゃないな、トレーに、入れて、でこれで、完成です。これでね460円で、もうそこで食べます言うて、もらって、ここにね今イートイン席というかね、ちょっとだけベンチがあるので、ここでいただくことにしました。で、カットすると、まあ6切れになるんですけれどもね、この分厚さ見てください。さっき言ってたコンビニと違って、どこも同じ厚さです。注文してから7、8分はかかるんですけど、まあ、時間待てる人からしたらもう全然460円ありやと思いますよ。でこの肉の坂本さん、抜けて栄筋の方に行くと、こちら前のところに見えてくる看板が、肉という看板が見えてくるんですけれども、あ、横向いてる今日、まあ筋肉マンつながりじゃないんですけど、肉って書いてあって、で右に曲がったこちらフランスの国旗があるところが、これビストロベイさん、これもね坂本さんのご兄弟の方がやってはるお店で、まあよくね催事とかでベーコン売ってはってね、ここのねベーコン、僕最初ここの店やって知らんと買って、うまいなこのベーコンと思ったら、あ、肉の坂本さんの裏の店かと、で他にもこの最近、新世界市場にやってきはったゴンベイさんもね、坂本さんの親類やったかな、なんか知り合いやったかな、まあなんかつながりがある言うてはって、まあここに移ってくるのに、まあ坂本さんのお力があったと聞いてます。なんでも知ってるでしょう。うんちくで言ったら、この肉の坂本さんの前の、履物屋の沢野さん、実はね本書いてはるんですよ。っていうか本というかね、有名なジャズレーベルなんですよね。
今度前通ったらよく見てください。なんかジャズの、レコードとかが並んでいます。で、伏見なりにも困難が実はあったりします。こんなん発見するのわしぐらいやろな。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタン、コメント等お待ちしております。それでは皆さん、また See you。